巡りをたどってもつきません。森の小さなレストラン、空っぽのポケットをまっさぐって忘れた人からたどり着く。予約は一つもありません。森の小さなレストラン、空席だらけのランチ時、小鳥がパタパタ笑ってる。チュルチュンチュン